この絶景を見るときは、部屋を暗くして画面へ近づいてみてくれよな。はい、皆さんどうも、おはようございます。こんにちは、こんばんは。今回もやってまいりました、K の大冒険です。というわけでね、今回もゴジラベースやっていきたいと思います。リスナーさんだ、よかった。リスナーさんですね、完全に。あ、よかったよかった。いきなりリスナーさんと当たったので、しかもヌルヌル動きますね。素晴らしい。素晴らしいよ。いいよ。いいよ。今回いいよ。おう、おう、わかってらっしゃる。いきまーす。はい。いくぜい。う、あー、どっちの方がいいんだろう。こうだね。おお迫力。あと、この背の身長の高さの違いね。おお、いや、バニゴジの方でね、カメラやっちゃうとね、爆炎で見えない。ミサイルー大丈夫だ、大丈夫だ、大丈夫だ。行くぞ、行くぞ、かっこいいの見せてくれ。行くぜ。うーえー、来たー、これかな。ありがとうございます。いや、この頃ね、平和協定のシーンをね、サムネにしようと思ってるんだけど、その作業をね、俺いつもスマホでやってんだけどさ、なんていうのかな、速度制限かかっちゃって、そのサムネ加工ができない状態になっちゃってるんだよね。お、なんか C の方は戦わないみたいだけど、いいの？許可取れてないよ。おー、よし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 、よし、よかろうよかろう、やり合おうじゃないか。ほら、もう始まってるぜ。俺の今の放射熱線が合図だ。真ん中って厳しいな。でも真ん中一回突っ切ってみようか。おお、おお、よし、先手必勝。あと後ろ、お、よける。おお、やべえ、今のは痛い、今のは痛いぞ。おお、いいね、いいね、いって、痛い。ほっほっ、もっちょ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 つい、うっつっつい、いて。さあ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 、あとちなみにですね、ちょっと今回ご報告がありまして、まあ前回その何、ゴジラのコミュニティの紹介をしたじゃないですか。そういうこともあって、ちょっと僕みんなとね、いろいろ繋がっていきたいなと思いまして、今年に発売するであろうは、その宇宙防衛なんちゃらってあるじゃない？巨大な宇宙人のカエルが出てきたり、なんか、巨大なアリとかさ、いろいろ出てくるあのゲームあるじゃない？あれ僕買おうと思ってるんですけれども、そちらの方皆さんどう思いますか？そうすれば、あれ結構多人数でオンライン繋いでみんなと一緒にワイワイできますよね。ゴジラ VS だとその限界この二人までっていうのがありまして、なので、その地球防衛なんちゃらにすれば、なんちゃらっていうか言い方悪いな。おー、あぶねーだからそれにすれば、まず巨大な怪獣ソフト、巨大怪獣というか、巨大な生物戦いながらみんなと一緒に、K の大冒険の軍として怪物と戦えると。どうですかねどうですかね。やりたいなと思っているんで。お、うまい、うまいうまいなうまいぞ。おお、すれ違う。おお、それでもかますか。おわっ、あ、レールガンそんな言いたくないからやらないべきだったな。だからその地球防衛軍ってやつでいいんだよね。その PS4、プレイステーション4に出てくる新作ですね。あれ僕やろうと思ってるんですけれども、おい、行って。いかがでしょうか？てか、絶対買おうかなっていう、ほぼ決まってますね。はい。行って、なんでそれ横に俺に来る？今だ。おー、防ぐねー。いた。なかなか強え、リスナーさん、マジ。
おお、うまいね。さあ次はそろそろ感じの時間かな。おいしょー、いてててて、素晴らしいカット、いいね、いいよいいよでも地球防衛のゲーム楽しそうじゃない、みんなでやったら。うわ、あ、やべ、それ俺くらい。お、よ、よ、みんないい感じの HP ですね。俺が一番低いけどな俺が一番低いけどな。だからそういうこともあって、そのなあれかな、宣伝ちゃんとしようかな、発売前に。あの地球防衛軍やりますみたいな。あ、このタイトルそれでいっか、地球防衛やりますみたいな。多分サムネ地球防衛のやつになってると思うけど、いきなりあ、どうしようかな、それ次回にしよう。次回じゃあ地球防衛軍についてちょっと調べて、でサムネもそれにして、でやってこうかな。うん、買いますぜみたいな。でみんなも一緒に盛り上げていこうっつって、今のうちにお金取っておきに、取っておきなみたいな、そんな感じでやりましょうかね。なんか結構いろいろ発表されてて、なんかこれまで以上になんかシステム的にも面白くなってるという、結構ね前から気になってはいたんだよね。で確かにゴジコリかな、誰かやってたと思うんだよね。やってたよね誰かね。おっちょっと、レールガン不意に来るね。おお、引き離していこうとする。おお、なんだなんだ、おパンチだけで来いってか、なんだ、いいぞいいぞ、別に肉弾戦でもいいぞ。ほいほいほい、よいしょよいしょ、来い。おおおお、おっとっとっとおっと、いてててて、流れ玉がさっきからずっと当たるのが。おお、お、あれ決着ついた、おおおおおおさあどうするべきか。ワニゴジあと1ミリ。おー、レールが当たったら死んじゃうあれ辛そう。おお。ちょっとあっちを見ながらこっちに近づこう。三色気流見ながらバニ越しに近づいていこうか。おお。おお。おお。おなかなか鬼畜なことしますね。なかなか鬼畜なことしますね。なんだこの間合いは。バニゴジ来てな。バニゴジうまく避けてますね。近くまで来た。ほっ、おっ、さあどう来る。俺がちょっと有利、俺がほんのちょっと有利。でも放射熱線系食らったらどちらにせよみんな一撃だね。ただそのレールガンとかね、遠距離系持ってるので三色気流を先に、あ、これまずいパターンだな。もうさっさと攻めよう。行くぜ。これ厳しいんだよね。ほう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 。ほほほ、よかったよかった、あれで死んだと思ったんだろうな。落ち火許さないな。はい、まあもう一戦くらい行きますか。まあちょっと地球防衛軍のやつは、あれ地球防衛でいいのかな名前。じゃあちょっとジェットジャーガン、ジェット、落ち火
あれあれちょっとお前黙りな。待ちび。にゃ。ちょっとそこにいろ。よし。これで OK。あ、ごめん。俺だけ落としなかったね。ごめんね。よし、行こう。待ちび。ごめん。今回もリスナーさん祭りですね。素晴らしい。しかもビルがない。一個もない。壊すところが一個もない。日差し的に、こうだね。ちょっとここで集まるか。あ、そっか、火の場所。ああ、そうだ、火だね。火だね。ちょっと道開けてほしいんだよね。道っつうか。オッケーオッケー、みんなわかってるね。そう、火が出てるとこだよ。アンギラス燃えすぎじゃねえか。大丈夫か、これ。おおもうちょい離れてくれないから当たっちゃうよね。んどうしたアンギラス。おおすげえ、ホールインワンしたぞ。火の海の中に。さあ行け、俺は飛ぶ。おおなんか面白いな。おもろい。よいしょ。あ、あれ、ゴジラ飛ぶつもりだろ。後ろ向きながら。でも合図がなくなるよね。行くぜ。ほっ、ごめん、ごめん、前に来るんだもの。すまない。どうしよう、まあじゃあ、これちょっと難しいから OK にしよう。あ、ごめん。ごめん。ごめん。ごめん、違う。そういうつもりじゃなかったんだ。ごめん。ごめん。違う、違う、ちゃうねん、ちゃうねん、やめてー。愚か者め。よし、始めっぞ。始めっぞ。じゃあ、今俺が投げられたの合図でいいのかな。よし、OK。よし、OK。ほっ、ほっ。このヌルヌルしてる時のね、ジェットジェガーなかなか強いからね。あぶね。ほっ。お。ほっ。よっ。おーっと、危ない。ほっ。よし。おー、うまいね。でも、いい避け方したよね、俺ね。ちょっとかっこいい感じだったね、今ね。やべ、まずいぞ、これ。これ、まずいぞ。おー、オッケー。おもろし、面白い、本当に。ジェットジガーもうちょっと強かったらいいんだけどね。おぉ。そこにゴー、いったたたた、うお、すげえ高い、ビルより高いぞ、今。いた、ここまず、避けれない。お、危ない。ほ、よ。そこ、なに、ほい、ほい。よし、ジュン、おー間に合ったか。よし、アンギラスは間に合ってないみたいだ。あ、意外とゴジラ結構食らってる。やべ、まずい。あかん、逃げろ、逃げ、ダッシュ、ダッシュ、よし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 、あったあった、よしよしよし、やっ、よしよしよし、チョン、いて、いて、うおっ、シュワッチ。楽しいな、ジェットジェガー。ヌルヌル動くかな。あぶれ、ふぅ、おー、よいしょ、お、そこ、おー、しかも当たってないし。いて。おー、当たらないか。ほっ。おっと、危ない。ほっ。ほっ。よっ。楽しいな。こんなに素晴らしっこいのはジェットジャガーだけだからな。
おお、耐える。おお、およっ、おわ、これはどっちいける、ゴジラだ。おお、防ぐ防ぐすげえ戦いおわっ、くそ、相手が先手だったか。おお、耐える、なにジェットジャガーよくあれあれだよね、これね。ほっ、おいしょ、入った。あべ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 、ちょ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 、あー、セル、そこ、うわなんという対応外がピーポーピーポー言ってる、まずい、これはもう大ピンチ、大ピンチ、これか、逃げよう再三面白いな、いいぞ、画面真っ赤っかだ、故障ナウあーな、バルテでゴジラ近づきたくねえな、ちょっとアンギラス行こうか、アンギラスとかずっとゴジラってなってたっぽいからね、俺ね、ほい、それでも果敢に攻めていくよ、ほう、怖い怖い怖い、牽制し合ってるよ怖っ怖え、ワンパンで死んじゃうんだって、そう、今のアンギラスがかすったようなダメージでも俺死んじゃうからさ、ほんと1ミリだから、ワンパンだから、おー、ぶねえぶねえうわ、なんかワンアクションワンアクション全てが恐怖なんだけどいけねえいけねえぞ、行って不意に少しでも食らったら俺死んじゃうからあれ、アンギラス、あ、ゴズラが死にそうなのか、それが終わった後になんだと、クソ、呼ばれていたか、あぶね、あのゴズラの尻尾が不意に当たっただけで死ぬ、あかんあかん、そこに行け、いたー、あれ、あ、死んだのねおー、ゴジラかっこよかった、おー、素晴らしい、後ろのなんか雲の光がまたかっこよかったですね。はい、というわけでここら辺で終わりたいと思います。皆さん最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。それでは次回もお楽しみにしていてください。じゃあねー。